阿蘇市立阿蘇北中学校の松野孝雄校長先生が38年間勤めた教職の道を去ることになり、平成22年3月26日、校長先生のサプライズ卒業式が行われました。やっぱり阿蘇北中学校で陸上部を担当しているときに、県大会と九州大会で2連覇したことが一番思い出に残ってます。校長先生のサプライズ卒業式は体育館で行われ、退職する松野先生は生徒代表の案内で会場に入り、在校生205人が拍手で迎えました。このサプライズ卒業式は松野校長先生の退職を在校生全員でお祝いしようと生徒会が行ったものです。まず在校生全員が感謝の思いを込めて書いた文章を送りました。部活動ではいつも私たちのことを一番に考えてください。見に来てくれることが本当に嬉しく、とても励みになりました。先生自身陸上の先生をされていたということで、陸上中大連では先生のご指導もあり、分子男女総合優勝という素晴らしい成績を残すことができました。卒業証書、松野孝雄校長先生。教職38年間のすべてを修了されたことを証明します。平成22年3月26日、熊本県阿蘇市立阿蘇北中学校生徒会長伊藤博史。そして生徒会の伊藤博史会長が松野孝雄校長先生に手書きの卒業証書を送りました。これに対して松野校長先生がお礼を述べた後、全員で蛍の光を歌い、38年間の教員生活をたたえ、拍手で松野校長先生を見送りました。予期してなかったことなので、本当に驚くとともにとても感動してます。阿蘇北中学校でよかったなと本当に心から思ってます。日本一の幸せな校長です。